この場所は京都の三崎と呼ばれるエリアになっているんですが、このご領さんがある関係上、この三崎、漢字でご領と書いて、三崎と呼ばれるようにもなったんです。こんにちは。会えましたね。本物ですよ、本物。この辺りね、もうちょっとなくなっちゃったんですが、最近まで両サイドに菜の花が咲いてました。地元の方々がね、ボランティアでやられてる場所なんですけれども、秋にはもうコツコツしてもらって、とってもいいですよ。
脱落ですね。京都の旅、まもなくさようならでございます。この前方の橋を越えますと、お隣の滋賀県、滋賀エリアへと入りましたということで、全く実感できませんが、滋賀県へようこそというね、入りましたよ。ご覧ください。皆さんどうですか。湖水の旅を楽しんでいただいてますか。皆さんはここに来るまでに3つのトンネルを通っていきましたから、ここが最後のトンネルです。そしてこのトンネルこそが当時日本最長、全長 2.4 キロに及ぶ第一トンネルです。